今回は長野県にある車山高原の様子をお届けします。こちらは富士見台、白樺湖から車で15分ほどのところにあります。日光キスゲが目的できました。日光キスゲは7月上旬から中旬にかけて見ごろを迎えます。満開の時期を予想して休みを取るのですが、これがなかなかうまくいかない。でも今年は大当たり。天気は悪いけどちょうど満開の頃に来られました。霧も幻想的でいいけど、晴れているとこんな感じ。これは1年前の映像です。快晴だとめちゃくちゃ気持ちがいいけど、雨や霧だと花に雫がついて美しい。周辺には日光キスゲの群生地がいくつかありますが、この富士見台が一番おすすめ。他のところに比べてお花との距離が近く、前後左右囲まれるのはここなんです。まるで天国や。土日はかなり混雑するので要注意。私は平日の12時頃に行きました。悪天候なのもあってか、この時は比較的人が少なかったです。富士見台は小高い丘になっていて、写真を撮ったりゆっくり見て往復30分もあれば十分です。ここで行き止まり。通路は人一人がやっとすれ違えるほどなので、歩きにくくはありますが、お年寄りでもスイスイ行ける難易度。下りは足元が危ないので、お花を見ている余裕はありません。鑑賞や撮影は、行きにするのがおすすめです。富士見台から車で3分、車山方に来ました。お腹が空いたので、コロボックルヒュッテでランチを食べます。お店のルール、1、席を確保、2、カウンターへ注文に行く、3、料理ができたら取りに行く。お水は貴重なので、無駄にしないのも重要です。あいにくの悪天候。晴れていれば、この開放感の中で食事を楽しめるのです。めっちゃ気持ちいい。野菜とお肉が柔らかく煮込まれて、すっごく美味しい。少し食べにくいけど、これもすごく美味しかった。ごちそうさまでした。コロボックルヒュッテを挟んで左右に、日光キスゲの群生地があります。こちらは左側。
レストラン&売店、有料トイレ。雨すごい、やばい。せっかく来たんだし見なきゃと思ったけど、雨がどんどん激しさを増す。明日の朝にかけるかな。少しでもここに来た爪痕を残そうとソフトクリームを食べる。近くの牧場のミルクを使用しているわけではないそう。今回泊まるのは白樺湖畔にあるこちら。時間は14時。まだ部屋には入れないのでチェックインだけしてホテル前にある影絵美術館に急遽行くことにしました。影絵作家藤代誠司さんの作品が展示されています。所要時間20分程度。なんと藤代さんは今年100歳になられたのだそう。昔、夜の天気予報でこの影絵が使われていたような。キノコ汁の試食がもらえました。家みたい。広。友達ん家って感じ。奥が広。ちょっと天気面白いんですけど、1段階、2段階、3段階、これだけ